ズハンナガバクワズイモアロカシアローフック。F はクワズイモ属の植物の一つ。細長い葉には葉脈が白く浮き出る。観葉植物として栽培される。根茎を持つ多年生双本。根茎は短く直立して球根状になる。その先端から1から2個の葉を出す。葉心は長さ30センチメートルほどになり、矢尻状の卵型で、基部は 深く切れ込む。葉面は、新緑色で、主脈と一時が和脈が白く、不入り模様のように見える。また葉裏は、赤紫色を帯びる。葉平は、洋心と同じ長さ程度。花の仏縁法は、頭部が単緑色で、絶部は単行白色になる。マライとボルネオに分布する。金縁種として、ボルネオに A コルタルシ、スマトラに A プット、G、サイが知られる。 栽培されるものでは、サンデリアナ A サンデリアナが、歯型や模様の点で似ているが、この種では、歯の縁が、葉状に浅く切れ込む、観葉植物として栽培される。本種はローによって1863年に、ボルネオよりイギリスに持ち込まれたもので、本属の干渉用の種としては、代表的なものである。園芸方面では、学名カナヨミのアロカシアローウ尾もよく用いられる。 葉表の模様と、それには、裏の紫色が、とても美しい。アマゾニカ本種自身もよく栽培されるが、本種とサンデリアナの交配種は、アマゾニカ A アマゾニカ、コートの名で知られ、これは、サンデリアナの歯型の美しさと本種の葉脈の、美しさを合わせ持ったものである。おおよそ、サンデリアナに似るが、歯の耳部の形は本種を引き継いでいる。 また葉の数もより多く出る。以下、種として、園芸植物大辞典、P181 朝山ほか、P175 園芸植物大辞典、P181 ここまで園芸植物大辞典、P181 朝山ほか、P175、ありがとうございます。